はい、アベンです。今日は秋田県県南湯沢市、焼肉ダイニングおいしんぼさんに来ております。こちらの方でもね、テイクアウトやってるので、買ってこようかと思っております。店舗こちらですね。はい、帰ってきました。カレーですね。こちらの方になりますね。この後食べていこうと思います。はい、ではいただいていこうと思います。こんな感じですね。いただきます。スープが肉は入ってるね。まあカレーだから近くで見ててもね、何かわからないかな。テイクアウトなのでね、あえて温め直さないで食べてるんですけども、結構昨今のカレーっていうと結構甘みが立つものが多いんだけど、甘みがやや控えめで、コクがすごいな。牛すじの出汁だろうか。食パンが残ってる。美味しい。あ、やっぱり牛すじだな、今食べた部位なんかは。スパイスも強すぎる感じはしないね。まあ、出来たてほかほかだともっと香るのかもしれないけれども、だからそういった意味でもね、食べやすさがしっかりあって、しかもコクが強い、そんなカレーだな。好きだな。美味しかったですね。でこれで540円が税込みでね。なのでご飯も結構しっかり入ってたし、ルーの数はちょっと小さめに見えるんですけど、深さがあるんで十分ルーの量もちゃんとある感じでね、美味しく食べられましたね。ごちそうさまでした。またね、機会あったらちょっと本営業の時にもね、食べに行ってみたいなと思いましたね。ごちそうさまでした。以上でした。ご視聴ありがとうございました。